ないかね。来たかね。お、そっちだね。8丁目。ごめん。なんかいかにも海のヘリっていう感じで。突き当たりのこっちに上がってるとこかね。怖いな。トラックが多いね。船町都線上。おお、信号もついと。
乗り降りする際は係員の指示に従ってください。船や桟橋が大きく揺れることがあります。足元にご注意ください。特に子供連れの方はご注意ください。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、どうぞ。まだこのまま乗って帰っていいですか？あ、どうぞどうぞ。あ、どうぞ。もうこれ乗りにだけ来た。ありがとうございます。ありがとうございます。すみません。はい、ありがとうございます。すみませんでした。ありがとうございます。すみません。